ちょっと明るい。スウェーデントーチ。すごい。やば。一気に明るくなったね。このバーナーで、杉の木に十字の溝をチェーンソーで入れて、あとはバーナーで、溝を炙って火を炙っていきます。で今日ちょっとねバーナーのガス少なかったので、着火剤を投下しました。ちょっとファイヤーしております。どえらい乾燥させてあるって。どえらい乾燥させてある。明るい。めっちゃ明るい。すげえ。ああいいね。マシュマロ、焼きマシュマロをやっておりますよ。やば。熱い。やべべ。おお。すげえ。ファイヤーやな。うまっ。ファイヤー。中入れるのそれ。そうなの。隙間に入ってるってこと。入った。ナイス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 。こっちもちょうだい、こっちも。こっちもちょうだい、こっちも。こっちの好きなものください。下手くそか。こっちの好きなもの。そっちか。の方が火がさ、綺麗。ああ、普通に。そうそうそう。さすが。なさ。めっちゃ綺麗や。寒さ的にはさっきのあったかかったけど。まあな。でも綺麗。綺麗。近づいたら危ないかな。結構燃えてきたら危ないかもね。うわ、やばいな。スウェーデントーチ。もうちょっと暗くて見えませんが、杉の木が焚き火台の上に乗っております。ちょっとここは直火焼き禁止なので、やむなく焚き火台の上でやっております。嫁が焼きマシュマロをしております。贅沢やな。すごいな。めっちゃ綺麗。もう上からも見せようか。上からいきますよ。はい、カット。こんな感じで十字の溝にバーナーを入れて着火します。今日はちょっと焚き火の残りの上に、トーチ乗せましたんで、ちょっと下からもね炙っておりますよ。どえらい炭ができそうですね、これ。すごっ。こんな感じです。もうちょっとねファイヤーするかと思ったんですけど、もっとボーっていくね、もっとボーっていくかと思ったけど、これ
時間ぐらいって言ったけど1時間1時間以上行くな以上行くよね、こんなでっかいで。消えんもんなこれ。まあ全然さっきのが頭だったけど。終わった。一気に寒いんやけど。これがさ炭になったらな、そうそうあったかいんやろな。どえらい炭になるけど。でもほら火がやっぱでかくなってきた。お、来た。こお、いいね。ちょっと暖かくなってきた。テントの中の方が断然あったかいわ。あ、本当？風やな。ああ。風が冷たいんだよ結構密封してくれるもんな。な、テントはな。もっとファイヤーしてほしいな。バーナーの力。なんか消えたわ。しけっちゃったんかな。いや、消えてはないよ。しけってもね、乾燥しちゃって。こうやってカセットガスでもいけるかね。面白いか。大丈夫なのかな。もうないんや、やっぱ。ない。結露するんかな、朝。いや、知らさそうな。乾燥しとるもんな。あ、でも来たよ、ほら、結構。下から。ファイヤーしたね。下からファイヤーしてる。風が出てきたでや。ちょっと下やばいんやけど。必要ないか。あったかいいかも。いいね。下やばい。下から回ってきた。火事や、大火事やこれ。大火事や。すっごい綺麗。もうちょっとファイヤーしていい？やっぱ強いな。ガスがあるって。
まにや。もっとな派手に燃えるんかと思った。ほんでやっぱでかいのかな。燃えてはおるけどな。もうとる。皮膚希望貸してくれ。あ、そうやな。テントの黄色い上にもな。そうやな、あれがあればあんまりあれやな。でもあっちから入っていけば向こうから入っていけば向こう側にジャンパーある。あ、でも燃えとるわ。いいじゃないですか。これほどの。ほら、ちょっといいよ。究極の火遊びやなんか。太鼓の音が聞こえる。あ、じゃあカメラがごめんなさい。おけつ向けて。あったか。大人の火遊びやな。全然酒がやべえ。キャンプファイヤーや。めっちゃいいね。やっぱ風やな。皮膚希望じゃ全然足らんわ。ちゃんと閉めた。あ、今いいよ。風の力ってすげえな。山火事ってこうやって起きる。そうやな。次から次絶対消えんよ。そう。そっち大丈夫？大丈夫大丈夫。こっちから仰ごうか。ちょっと待って、ちょっと。吸っちゃった。それはいかんわ。はい、カメラ。ここが一番燃えてるもんね。サンマかってほら、でもほら。あ、いいな。ちょっと皮膚希望じゃダメよな。うちは。この大きさやと煙吸っちゃうから。すごいなこれ。いいね。今回のキャンプで分かったことがある。何ですか？クーラーボックスはいらない。あっても氷いらない。
ちょっとちっちゃいの。これなんか痛いって言ってなかった？ここの右目がさ、内側にこのボコが出とるんだよ。中側に。そうか。ほんでか。外側綺麗やけど。そう。使っとって馴染んでくれば柔らかくなってきて、痛くなくなる。落ちるときになんかポロッと落ちてる。この割れ目がさ、怖いな。崩れそう。ダメや。そう。怖っ。でもその可能性はある。確かに。すげえな。すげえわこれ。ビニールがずれてる。さっきより星綺麗じゃない。すげえな。気温下がってきたよね。そういうことやな。空気が澄んどるみたいじゃな。2倍するよ。1位を見してよ、ちょっと。ダメかな。明日熱だった。来週月曜日祝日やな。お母さん休みやった。なんかたまたま休み取ってないけど。日月ってこと？そうそうそう。これちょっと倒れる可能性あるよな。あるな。崩れそう。下から燃えてきてて。倒れたらさ、持ち上げれんくね。そうだね。今あったかくなってきたな。ここで飯盒できたね。確かにね。思った。炭の火力ってすごいんやな。って思った。すごいな、やっぱ。ガスコンロより高いもん。炭って何度ぐらいなんやろうと思った。
1000度は超えるとんじゃないの。カレー食べるとやっぱ腹いっぱいになるね。何にも食いたくなくなるもんね。全然あれやな。でもいいね。持ってくものもさ、楽やし少なくて済むし、そうやって腹膨れるし。どんだけさ下ごしらえしとるかやな。あ、すごいな。やっぱでも愛の手際も良かったよな。大事やわ。俺が着付けで苦戦しとる時にさっさと作ってもっとあれかね、ふわふわにせなあかんかね。もっとふわふわに、もっレザーとカールをつけんな。そうなんやな。こういうなんかつくんやけど保持できんもんでさ。でもつくにはつくんやな。つくん着火はするんよ。これ寝れんな。寝れんな。非番しとかない。これ非番しとかない。これ絶対1時間じゃ終わらんね。やよな。こっち来るな。倒れるとしたら。そやな、もうすでにちょっといっとるよな。いっとる。下めっちゃいい感じの色になったよね。本当そっち側、こっち全然やもん。真っ赤。あ、そう。こっち全然や。徐々にか。怖えな。火力がな。すごいわ。暑そう、そっち。こっちこんなん。あ、これ来た。ちょっと来たわ。だいぶ炭化して暖かくなってきた。なんか全然ないけど。全然あったかくない。マジで？わからん。なんか風向きの加減。すっごいあったかいよ俺。そう。そっち側燃えてないもんね。そっちの溝が。そう燃えてない。そんでかな。このさ、下がめっちゃあったかいよ。下があったかい。下があったかい。ひなとの靴避難させとってよかったわ。やばかったな。いつ崩れるかわからんしな。燃える。買ったばっか。ちょっと暖かくなってきた。ひなとのよう寝たな。7時半ぐらい。まさか？寝たの。そうやな。ケントがもう機嫌悪かったもんね。もう手のつきようがね。眠たかったな。また癒されるな。おひれ限界。あそこさ、ソロキャン同士なの？テント2つ。え、そうなの？そこの丘の上に2人、ソロテントが。そうなんや。
れいいね。ちっちゃいテント2つやったな、それ。そうそうそうなんか下の方にさ、すげえこうライトで飾ってさ、そう。してあるテント。あったな。なんかおしゃれ。あれ明るいなと思った。いいな、これぐらいの規模がいいな。名峰の時さ、ものすごい量やったね。何キャンプしとる人たち。ああ、これぐらいの規模がいいね。なんか本当、あれみたいな。なんちゅうの。フェア。ほら、祭り。山の祭り。フェスみたいな。山の祭り。何それ。あったか。あったかくなってきた。うん。すげえこれ。今いいね。これいいわ、あったかい。テントの中に欲しい。テント火事になるから。テント寒い。でも布団の中入ったら割と布団の中入寝れない温度じゃない。あ、ではない。寒くて寒くて寝れんなんてことはないな。もう結局さ、あれコールマンの方のさ寝袋にひなとも入れるスペースあってさ、結局さっき私が出てくる前私とケントとひなとで寝とった。2人用の方の2人用の方に余裕やった。でかいなあれな。まああえてくっついて寝た方があったかいけど、ちょうどよかった。で何今コールマンにひなととケント寝とる。わあったけ。今いいわ。これあったかいわ。さっきちょっと一瞬でどうしようめっちゃ寒いんやけどと思って。スウェーデン統治こんなもん。火力が中から燃えるでな。すごいよな。これもっとあれとここにもう1個入れるともっといいよな。もう一個の方はさ、6本入っとったよな。あ、そう細かく入っとった方が燃えやすいんや、こっちの方が長持ちしそうやけどな。まあな。1個がでかいでそれが崩れそう。しんくていいけど。長持ちしんくていいけど。寝れこれは寝れ。でもこれ子供らおると危ないね。ちょっとケントがな、ひなとは大丈夫だけど、やっぱケントがひなとぐらいになるとまあだいぶ楽やろな。もっとなあれかもしれんな。小6でキャンプ行くかね。行くろ親の行くかな。まあ俺の次第か。うちらの育て方じゃそうやな。あったか。今いいな。こんな感じで映っとる。めっちゃいい感じに映っとる。風向きがちょっと変わるとさ怖い。ちょっとやめて、ほんと後ろがゴロゴロっていくの。大丈夫？でもそこに柵あるで大丈夫か？いやでも後頭部頭だもんな。やめてよ救急車ほんと。でもなんかさ、お酒飲んでもさ体もあったくあった。全然弱いよな。この間の金兄はこういう状態で全く弱んって言いよったけどあったか。
酒がさ水みたいね。今いいね。今あったかい。めっちゃいい。超あったかい。手がさ、さっきすんげえ冷たかったけど今あったかいもん。あったかい。こんだけ離れとったもんな。うん。でもさ、燃え出すと早いな。早い。 1時間ぐらいか、そう思うと。そうやろな。なんだ、8時半か。明日ってさ、打ち上げあるの？なんかあるようなないような感じで、お食事会みたいな感じ。飲まずか？ちょっとは出ると思うけど、多分いつもみたいにこう長時間飲まんってそんなことできるの？いつもほら4時間5時間おるけど、ひなとさ、バレエついてくとか言わんな。うわリットとリッコおるでじゃねそれが嫌なの。あいつのまいた種だ。うわすげえいいな。今めっいいな。ちゃ燃えてきたよ。あったかい。歌っとる。やっぱりあっちじゃない。なんかちょっと聞こえるなと思ってさ。おっとこちょっとなんか下の網がさベコッやばいよな。なってる感じ。高温になりすぎてるか。そうなのかな。ちょっと沈んどる。怖いね。崩れそうだったら離れねえな。いやーでもちょっとあったかいねこれ。危ねえ。帰り靴下忘れんようにしよう。設定乾かない。乾かん。何？動物の本当や。ほら
鳥みたいな。いやいや、ちょっとクマとか大丈夫？いや、引いた人のようなだろ。あ、そういうもん、うん。こんだけあれやおな、電気つけておいた方がいいかな。つけた方がいいかとか、なんかやっぱこういうなんか残飯系あー置いとくなっていうの書いてあった、本に。あ、そうなの。ゴミとか行くのにって。でもうちょっとこいつが落ち着いたら洗ってこよう。あったか。あったかいな。これはいいわ。すごいな、ずっと回しとんの。うん。なんかこういう系の動画あるじゃん。とにかくこう、とにかくこ切り。うメラメラと。そうそうそう。メラメラ系。なるほどね。見て癒されるみたいなやつ F 分の1揺らぎやったっけ。な。何それ。なんかある。寝れるわ。寝たらでもこれ危険よ。どう倒れてくるかわからない。ちょっとでもほら、まあちょっこう来ると開いてきたな。寝よう。いつガッといくなるな。なるなる。ちょっと離れると寒いし。何組おんの今日これ。フルでフル？全部埋まってる。今日？うん。そうなの？結構ほら三河とか名古屋とか力くれな。地元の人。高速降りてそうやもん。この時期でさ、満床っていうかさ、すごいな。やっぱ。あれじゃない、コロナでどこ出かけても。これな。それはでも本当そう。もう外れるな、多分。これがこっちは崩れる。対処できる。でもさ、でも軽いか。火ばさみでいけるか。直火になっちゃうけど。怒られるよな。
そう帰らんのこの時間に。帰らんとテントも張っとったしでもくっついとるわ。全然大丈夫そううだから切り込み入れすぎてないってことはそういうことなんだろう、あー下まで入れちゃうとな。そうやな下まで入れると結局ただの大きい薪やからね。でもこの絶妙なこれぐらいがやっぱいいんかもしれない、しくったぜ振り回したら遊ぶで。炭になっちゃ無理やう。さよなら。またな砂糖はよう燃えるんだ切な焦げつくよこれ、ごめんでも洗ったらすぐ取れそうすんげえ燃えるね砂糖すげえ燃えた。怖っ。ないよしまったなもうないの？あるじゃあいいよ。俺も欲しいな。もうラスト1ぐらいだよそうなの？ラスト3つでこれ車さん買ってきてはないの？買ってこの忘れたあっちこれやるやね。買ってこなあかんね。そうやなしまったな売店に売ってないかな売店に売ってあるんや多分これはサービスでもらったけどさでもこれください買わせてくださいって言えば買えそうでも買ういるそこまでいるいやそこまでがっつりはやからまあね。でもいくら焚き火があったかくてもさちょっとこれあったかくてもアイスは食えん大丈夫これ。なこたつではアイス食いたくなるけど、焚き火ではアイスは食えん部屋がさだだっ広い部屋やね寒すぎて。でも多分真冬のストーブつけてないうちの中よりかはあったかいよ、雪で囲まれとるうちの中っていうかさ、やっぱ雪は寒いな。おお来た来た来た。あかん危なかったね。びっくりした。やっぱちょっと見とかならな。油断できんの？いやいやこっち倒れたらわしちょっとはい実験怖っ。どうしようかな。見てなかった今。怖っ。いい炭になってるここ置いとく。そこで。そうだね。子供の音危ねえわやっぱ。直火だったら別にな。そうなんですさ。危のうねえやけど。いや下から。これやっぱ崩れっか。ここでもスカスカやったりさ。虫に食われていったとかやね。そうなの？よう見とんな。断面がなんか獣がおるね。鳥？鳥やろ。鳥か。子供じゃないやろ。誰かが襲われた声。やばいぞ子供やったら。うわすっごい。あったか。いいなスウェーデン。いいなこれ。直火できたらもっといいやね。
やっぱ子供や。あ、子供やな。うん。喋っとるわ。よかった。獣じゃなくて。それさ、もうちょっとこっちにさ、あれ、もうちょっとこっちに寄せてくれ。あ、炭？うん。あありがとう。うっかり踏みそうで声。そうやな。あ、でもこれ燃え出したら早いな。そうやろ、やっぱ1時間ぐらいってやっぱそうなんかも。早いな。燃えるまでさっきどうよと思ったけど、一晩じゃねえとか思ったけど、そうでもねえな。崩れてくるしな。そう思うとさ、やっぱさ、薪ストーブってめっちゃ薪いるな。だってそうやな、今日だけでこれやもん。やろう、めっちゃ薪いるに。薪がいくらかは知らんけど。薪もさ、木1本買ってきて自分であの大きさにするっていう人もおれば、その方が安上がる。そう全部あの形にしてうちに積んどくっていうのでまた値段が変われんと思うけど、でも遠赤外線やろ。そうやな。薪ストーブやで。遠赤やだ、あったかいよな。あったかいよな。でも洗濯物干して、もうなんかほんと1時間も経たんうちにもうガラガラになっとる。そうなんや。薪ストーブのうちの子が。私もそのジャンバー買おうかな。色違いにしよう。赤がいい本当は。でも赤なかった。赤なんかあったかな。なかったなかった。ネットで調べたけど。ワークマンのネットページから買えるよ。買えるけど赤はなかった。何色あった？黄色とカーキ色と紺か黒。紺か黒。紺が一番いいな。紺か。あ、まあな。合わせやすいで。紺なら別にさ、ジーパンが水色でもそんなさ違和感ないんやもんな。青々やなんて思わんじゃん。黄色やとさ。でも紺ってさ地味じゃね？まあでも合わせやすいんだ。まあそれは確かにそうこれはほら YouTuber で色にしたけど。どういうこと？全然わからん。あ、そういうこと。あ、地味やでか。紺とか黒。そう。カーキ色やとちょっとやっぱり持っとるしな。カーキはもっとったらいいけどな。わかる。でももっとってもこれはこれでいいよ。私服で着れそうやね。なんならカーキも色違いで持っとってもいいぐらい。そうや。ポケットのでかさが魅力。すっげえ入ってるぞ。だってさ、ちょっと待ってよ。ガサガサガサ。あった。4次元ポケット、ね。ドラえもんかて。すげえあったけな今。めっちゃあったかい。もう崩した方がいい、逆に。横にしたいけど。気をつけてね。あ、やめて。そっち来る。あ、ナイス。それナイス。あったか。あったか。
いやーちょっと開いたらめっちゃあったかいんやけど、やば熱っ。綺麗。なんとも言えんこのさ、なんていうのこれ、断壁っていうの、なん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 ていうの、断面。断面よ、そうそうそう。なんとも言えん。これは癒し動画やぞこれ。これはいいわ。もうさ、焚き火しながらなんかとんでもない話を。やべえ、あったけ。ちょっと足汗かいてるくらい。あったか。私の悪い癖でさ、こうやって座っとるとさ、どこが今冷たいって、ケツと背中な、ってなるとさ、ヘリノックスに付属しとる、クッションのさ、なんつうの、ここにかぶせる、こんな分厚い、羽毛の座布団みたいな、ヘリノックス用のな、あるのそれ。あるんやて。1万ぐらいやったかな。高っ。1万2000円やったかな。高っ。あれがあったらなとかって思うじゃん。悪い癖これ。この時期にはあれいるなみたいなさ。悪い癖。そうやらんやん。悪い癖なんやこれ、わしの悪い癖や。いやいやいや。欲しなるんや。いやそれはわかるよ。俺もすぐ欲しくない。本当好きな人はヘリノックスのそれをかぶせて部屋で使っとるっていう人を見たこの間 YouTube で、家具。じゃあこれ中にさ、ズボン下履いとる。ズボン下入ってる。じゃねえと寒いよな。私も履いとる。私なんかさ、レッグウォーマーもしとるし、腹巻きもしとる。ちょっとゴワゴワのパッチンすればよかったな。な、パッチって今言うわ。なんていうの？マジで分からんで。パッチとか分からんって何か分からん。パッチとか。ズボン下って。何やったっけ？レギンス。あ、レギンスな。パッチとか言わんしな。マジで伝わらん。ゴワゴワのパッチにすればよかった。はみたいな。何よゴワゴワのパッチ。年がバレちゃうよ、年が。いいよ。もうおじいや。なあ。40、もう折り返しか。そうやな。なあ。もう十分生きたよ。もう今死んでもいいろ。そうやな。なあ。結構心が充実しそうでな。いいことやるな。まあ後のことは任せてよ。おい、別に住宅ローンも勝手に殺すな俺の。全然大丈夫やで。なんで俺が邪魔みたいに言い方してる？邪魔だって言ってない。安心して天に召されていただければ。ナームラオウ。わからん。我がわしわからん。我が生涯に一片の悔いなし。あ、それ知っとるそれ。これパチンコじゃない。あれそれラオウなの？ラオウ。ラオウの最後のこと。あ、そうなんや。それ知らなかった。うちらってさ、普段コーヒーとか飲む人じゃないのにさ、
こういう時にコーヒーコーヒー飲んでる欲しいな。今欲しい。な。今あればよかった。でも寝れんくなるよ。これ欲しい。ほら悪い癖。ほら出た悪い癖。最近思ってる。あれ見とったじゃんだって。見とった。なんてやつやったっけ？名前わからん。見る。じゃなくてさ、水入れて火かけるとこうコーヒーがボコボコっとこうやって出てきて下溜まっとるってやつじゃなくて上溜まっとるってやつじゃなくてそうじゃなくて、こう引いて豆引いてドリップして飲むコーヒーがいいな。あ、それ？一番めんどくさいやつ。もうそうやって言っとる時点でアウトやね